ようこんにちは、さひこです。東京でボーカルトレーナーやっております。レッスンの申し込みは下の概要欄のホームページからお願いします。はい、ということで今日はケプラーのシャインですね。こちらを皆さんと一緒に見ていきながら歌声分析していきたいと思います。で、これはガルプラのファイナルでね、一応皆さん聞いたことあるんじゃないかなと思うんですけれども、私結構この曲好きで、めっちゃ楽しみですね。あいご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 。やっぱシャオって目立つな。結構出てくる割合も多かったしね、ワダダの時も。おお、シャオティンからだ。Hello。もう大好き大好き、これやりたい、これやりたい。なんかさ、てかこのちょっとチアリーダーっぽい感じも私すごく好きで、ガルプラフィルターがなくても普通に楽曲が好きなんだよね。友人姉さんね、友人姉さんやっぱ可愛いね。なんかこう誰も傷つけない声って感じどういう意味って感じなんだけど、すごく優しい声で歌われてるね。これぐらい、そんなにこうガンガン響かせてるような音でもなく、どちらかというとまあ息漏れすごいしてるわけではないと思うんですけど、柔らかく音を当てるって感じかな。好きなんだけど、どうする。ダヤン姉さんマジなやばかったかな、ワダダの時。ここで4音なんだ。なんかね、和田田の雰囲気だと、むしろ逆っぽいけど、ここはダヨン姉さんが歌って、4音がラップするってね。だからこういうなんかスイッチができるの面白いよね。まあ、なんかさ、歌もラップも両方いけますみたいな子たちが何人かね、いると思うので、そのあたりの面白さはやっぱ曲によって出てくるね。実況ってちょっとこう揺らしてんのもね、またちょっといかついんですけど、こんないかつかないけどね。実況これぐらいかな。ちょっと軽く揺らしてんのがいいね。スタイルマジでマジでスタイル、うん。あー、もう美しい、見て、大変よ。ユジンちゃん、バヒーちゃん、シャオティンですね。結構大変だよ、高い音。かわいい、ここね、バヒーちゃんのパート。の声すごいな。なんだろう、すごくこう滑らかだよね、彼女の音ってね。結構高いんだよね、この曲ね。で、音程変化も結構しゃくるように取っていく、可愛く取っていくって感じかな。好きです、イエソタンパート。高い、この曲。え、待って、なんでこんな高いの？それこそ IU の My C って楽曲ね、オーディション中でも披露されてたと思うんですけど、あの楽曲の最高音の1個上ですね、これそりゃ高えわ、ビビった。ララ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 ラ
まずここの時点でさ、うわ高いって思う子いっぱいいると思うんだよね。ラララララララって言ってるところがもうCここなんで、どのシャープの音まで飛ばすので結構大変だねこの曲ね。まあまあ、裏声にはしてると思うので、まあ、すごいね、張り裂けるように歌うってわけではないと思いますけど、まあでも高いですよ。すごくこう、難しいとこで歌っていくなっていう感じですね。かわいい。マジ、シャオティンやばいね。シャオティンセンターなんだね、っていうかね。No wonder why. いいね。よう隠しきれてないかっこよさ。うん。You know it. いいね。バヒエちゃんはあれだよね。結構目で訴えかけてくる子ですよね。なんかすごく表情が豊かっていうタイプよりかは、目がこうキリッとしてるタイプなので、なんかそういうところがまた彼女の魅力だね。かわいい。真っ白の笑顔は世界を救う。マジでさ、真っ白ちゃん結構可愛い系の声で来てるんですよね。もうほんと口角上げてこうみたいな声ですよね。はい、かわいい。やっぱ上手いわ。やっぱこう上手い人にはさ、上手い人の動きがあるみたいな、わかります？これなんかちょっと特別な聞こえ方するみたいな、なんかそれをね、全部チヒョンが持ってっちゃうんだよね。ビブラートもね、入れてるんだよね。タラタラタラーみたいな感じにしてて、そこがまた素敵ですよっていうところと、なんかね、滑らかなんだよね、音の変わり方がね。いやー、うん、やっぱダイオンはこれだよね。これが見たい、私は。めっちゃ好きなんだけど、本当にこの曲普通にいいよね、やっぱね。うん、温かい音がする。友人姉さんの声はすごくね。音だからね、これ上のね、高いよ、すごいな。えい、キヤワ、マシロちゃんいいね。ここラップやってんだ。この衣装さ、ヨウンのこの衣装さ、リボンついてるじゃないですか。なんかディスクリスマスの時もこんな感じの衣装じゃなかった？どんな感じだったっけ？ちょっと覚えてないけど。結構なんかね、意外と跳ねるように歌うんでね、ワネダの時もね、意外と跳ねるように歌ってたんで、結構そっち系のテイストなんだろうな。結構跳ねるんだよな。やっぱシャオティン押されてるよね。シャオティンが真ん中にいることすごい多い気がするんだけど。あれ？ちょっと待って。どうした？私の間違いじゃないよね。ハート作ろうとした今。あ、やってること違うよみたいなね。これは何、打ち合わせ通りなのかな。カンチャロンベイベー。ここでこうチェヒョンのね、甘い声が聞こえてきますね。素敵だな。カンチャロンベイベー。Yeah, yeah, yeah.
巨人姉さん？いいよ。もういいわ、曲がいいわ、これマジで本当に思いのほか本人たち高くて大変そうだけどね。いいね、バヒエちゃんのラップもいいですよ。シャオティンがセンターだわ。え、なに？センターシャオティンなの？ん？アイゴ。アイゴ。いやなんだ私は吐血するんかっていうね。ほんとごめんなさいね。もうほんと、かわいすぎて吐血しそう。アイゴー。アイゴー。うー。アイヒー。イエソタン。わだだ。おい。おい。ヒカル姉さん入れてくるよ、やっぱり。やっぱりヒカル姉さんなんか入れてくるからね。うん。やんなー。かわいい。まあ、曲が好きだな、私、とりあえず。ただ、なんかこうやって聞いてみると、意外と歌ってる側はね、結構きつそうだなっていうか。まあなんかキー高いんだよね。なんか基本的にずっと高いところにいるのね。あんまりこう下に下がらないっていうか、ずっとそこで歌わされるみたいなことが多いので、発音も結構ぼやっとしがちになるし、ちょっとね、私もこう真似して歌ってみるんだけど、なんかこう発音もはっきりできないし、ふわふわしちゃうみたいなね。そういう難しさがあるな、やっぱりな。結構薄い声の状態、可愛い声の状態で、まあ出していく。重たい声の状態ではあまり使わずに、なんとかこうね、声帯を引き伸ばしながら、綺麗に歌っていくっていうところがね、やっぱ肝なんじゃないかな。すごく難しい曲だと思います。なんかやっぱ聞いててもね、あんまりこう下に下がらないっていうかね、ずっと上の方で歌ってるから、すごいこう可愛く、そしてポップな感じでやってるとは思うんですけど、意外と歌うとあれきついぞみたいな、そこのこうギャップに苦しむ歌というか結構大変だと思いますこの曲。まあでも聞く分には最高だけどね。ありがとうございますって感じですね。はい、ということで今日はこんな感じで終わろうかなと思います。また次の動画でお会いしましょう。バイバイ。